まあ父親との関係は良好だったんですけれども、まあ距離感が結構あったんですよ。別にぶつかり合わないっていうか喧嘩をしない人っているじゃないですか。だから一見関係は良好なんですけども、ほとんど父親のことを知らない。ずっと2日間こう枕元で、まあこれ以外にももっと簡単なものもたくさん書きましたけれども、まあ、その間にこう植物が枯れるのと、まあ、ほぼ似たようなスピードで変わっていくんですよ。でそれはあまりにゆっくりすぎて書いてる間はなかなか気がつかないんですけど、こうデッサンを書くっていうのはかなり時間がかかる作業で、書き始めともう結構書き込んだ後あたりでもう明らかに変化があるのが分かると。例えば肌の透明度が変わっていくっていうのが非常に印象的だったんですけど、あとは亡くなっているのに確実にそのなんていうのかな、寒暖差で髪の毛にこう湿度が絡みついていったりとか、だから確実にこの体っていうのはこの死んでいるものと生きているものが同居している状態にあって、どんどんこう物体に傾いていくっていうことをデッサンをしている間に気がついたっていう感じですかね。